軽やかに離陸。もうちょっと。カランカラン言ってそうな感じがするな。なんか変な音がする。あ、蓋が開いてる。カリッカリ言ってんのは君かい。ちゃんと閉まってん。危ない危ない。ん？ペラフレを起こしてる？まあ、このぐらいは普通かな。あ、コントロールが効かなかった。どうした？ラダーとエレベーター動いてるな。何が起きた？また軸が曲がっちゃってく。落ち方が良かった。問題なし。破損はなしと。なんだろうね今のね。大丈夫？あ、大丈夫そうだな。さっきのなんだ？